ファジャルドッグのアルミです。今日は新しい詐欺のお話が耳に入ったので皆様にお伝えしようと思ってこの動画撮影させていただいております。その詐欺の名前はワンちゃん触らせてください詐欺って言います。ありがとうね。あんちゃんをね触らせて、ワンちゃん触らせた詐欺どんなのかって言いますと、お散歩中見かけたワンちゃんに触ってもいいですかって声をかけて、そのままワンちゃんの足の付け根だったりお腹をねつねって、ワンちゃんが痛がってキャンとかワンとか、もしくは飛びかかったりとか逃げちゃったりした時にわざとらしく尻餅をついて、服が汚れたからクリーニング代をっていう詐欺が今横行しているみたいです。ワンちゃん触らせてくださいって言ってくれる人で悪い人なんていないって思ってるのが多分ワンちゃんを迎えてる人だと思うんで、そこのね心理をついた詐欺となっております。この詐欺防ぐ方法どんなのがあるかなって考えたんですけど、思いついたので言うと、もう触るところを指定する。ワンちゃんの頭の後ろ撫でてあげてください、こちらがお尻撫でてあげると喜ぶんでお尻の方お願いしますっていうのか、もう飼い主も一緒にしゃがむ。飼い主が立った状態でワンちゃんだけ触らせると何やってるか見えないところって出てくると思うんで、飼い主もしゃがんで一緒にね、どこを触っているのか、どういう風に触っているのかっていうのをもうちゃんと見る。あともう一つは、もしかしたらうちの子飛びかかっちゃってお洋服汚しちゃったりするかもしれませんって、しなくても、そういうことをしない子でも先に言っておくっていうのが大事なのかなと思います。この詐欺どこからの情報かって言いますと、警察の生活安全課っていう課があるのかなっていう課の情報になります。これね、他にももう一つパターンがあって、コンビニとかスーパーにつながれてるワンちゃん、飼い主さんがお買い物してる間待ってるワンちゃんにもね同じようなことがありまして、飼い主さんがお買い物に行ってる間に飼い主さん出てくるのを待っといて、わざと尻もついたりとかして、お宅のワンちゃんが飛びかかったんですけどっていう風なパターンの詐欺もあるみたいです。これってね、ワンちゃんから目を離してるんで、うちの子はやりませんって言い切れない。飼い主さんも自信持ってやってないですよって言えない詐欺なんで、これ言われちゃうとちょっと回避するのは難しいかもしれないです。でこのワンちゃんをコンビニとかスーパーにつなぐっていうのはね、他にも危険性がありまして、今アルミの頭の上の方かなに流れてると思うんですけど、これタップしていただくと他にねどんな危険性があるのか、どんなことがあるのかっていうのをねお話ししてる動画があるので、もしよかったら見てみてください。動画の下の方、概要欄の方にもね、その詳しくお話した動画貼っておきますんで、もしよかったらね見てみてください。飼い主が防げることはね、やっぱり防いであげるのがいいのかなと思います。知らない人からねいきなりつねられたら、ワンちゃんだってもう人のこと嫌いになっちゃうかもしれないし、もしそれで飛びついたりしただけだったらまだいいけど、歯が当たっちゃったとかってなるともっと大きな問題になっちゃうかなと思うんで、飼い主が予防してあげる、これが大事になってくる事件なのかなと思います。世の中ね、そんな悪い人ばっかりっていう世の中でもないと思うんですけど、少数もちろんそういうことする人もいちゃうんで、ね、ワンちゃんの身を守るために気をつけていきたいなと思って、でこの動画見ていただいている方の中にはワンちゃん迎えられている方がたくさんいらっしゃるかなと思いますので、こういう情報大事だなと思って発信させていただきました。補足でファジャルドッグの検索です。
それで一回撮影は終わってたんですけれども、ちょっと編集中に別の情報というか新しい情報ちょっと見つけたので、これ言っとかないと、これ伝えておいた方がいいかなと思って、ちょっと急遽アラビの喋ってる中にちょっと補足で割り込んでます。今回のこの最近横行してる、結構ツイッターでも被害あるみたいでね、あの調べてるといろいろ出てくるんだけどな、アースな出てくるな、見えてないよあんたな、けどなんかね、これが元なんじゃないかなと思うんですけど、で詐欺って言ったら真似する人たちが出てくるでしょ、この詐欺ができたっていうのがあったら多分情報が回って、でなんかね、悪徳弁護士6人、弁護士だよ、救うはずの方たちの立場の方たち6人グループになってね、犬好きを装ってさ、なんか触りながら痛がらせるツボなんかあるらしくて、そこでそこをわざと押してかませるみたいな。でさ、この情報なんですけれども、これ実際に被害に遭ってる方たちが結構いて、もうなんか噛まれ屋さ、こう当たり屋ならぬ噛まれ屋、この噛まれた時に弁護士とグルだから慰謝料の額も最大級請求してくるんだって。で弁護士がグルだから警察も介入しづらいらしくて、払うしかないっていうのが現状らしくてですね、超大型犬を飼ってる2名の方も払わされた、もう結局戦っても負けたっていうことですよね。大丈夫？戦っても負けたらしくて、やっぱりね、触らせてって言って触らせてって言って断っても触ってくるみたいですよ。怖いねこれ。俺が噛もうかな、俺が噛んでやろ皆さん気をつけてくださいね、横行してるみたい。もっとねテレビのニュースでやればいいのにな。散歩中にやっぱりワンちゃんが大好きで、やっぱあの触らせてくださいってね来る方って僕たちもよくお見かけするんですけれどもね。でワンちゃんをまだ飼われてないあの視聴者さんの中で、今見ていただいてる方の中でさ、道でばったり会った時にこうワンちゃん触らせてって言って、触っていいですかって言って飼い主さんがもし断ったとしても、こういう事例が横行しているので、多分その事例のせいから断る場合もあるから、あの分かってあげてくださいね。えな、この人嫌だってなんか変に取らないでっていうことね。今日お届けさせていただいたのはハジャルドッグのアラビでした。